ドがはい、やってきました。とんかつと分かれる。黒豚しゃぶかつセットを作ってんの。で、お肉を完全につけたらお野菜をほんのり後ろを切ると。あ、やばい、これ。めっちゃいっぱいいったかも。いっちゃった。柔らかい。大丈夫。どんな感じ？ラーメン。細麺みたいな。細麺硬麺みたいな。鼻に入れてすな。最後、南州検証館に来ております。こちらが疲れ果てた皆様です。今日はね、雨の予報があったので、室内でできることを探したんですけど、まあ最後、高森関係しかなくですね、ここにたどり着きましたというわけで。あ、これは西郷隆盛の水に課題をやってる。確かに。いや、見た。俺一通り見たから。じゃあどこで死んだでしょう？東向いて死んだ。場所どこやっけ？覚えてない場所。ほら、ちゃんと見てへん証拠や。いや、そこまで。あ、そうなん？あそこって西郷隆盛死んだとこな。それで、西郷隆盛のモットーは何でしょう？モットーは、金は力なりかな。貪欲か。はい、答えは何ですか？経典愛人。天を敬い人を愛する。わからん。真逆。今からどこ行くんやっけ？白熊。無邪気。天文館無邪気。天文館無邪気。白熊アイス発祥の地。そうっすね。来ました。無邪気。鹿児島名物。何食べよう。なんかすごいで。これナンバーワンの白熊でしょ。レギュラーサイズ白熊です。はい。白熊は上から見ていただいて、チェリーが鼻で、レーズンが目と口で、白熊の香りで料理になっております。ありがとうございます。なんとも言えねいや、もう初めて見た俺、桜島を生で。え。初の桜島が雲にかかっておりますね。桜島上陸説出てるけど。上陸はないな。あ、フェリーで行かなあかんの。そう。天気のこの不思議やったらいいんだ。こんなしかも見てないですけど。うわー。で、マッチョ、チケラッチョ、チケラッチョ。ボリマッチョ。なんだっけこれ。わからん、全然わからん。マッチョ、チケラッチョ、ホイップマッチョ。早。あざ。ひどいな。早から始まるリリズムに合わせて。早。筋肉でかいよ。ヤジが体がでかすぎて。ヤジが雑。近い。安定感がすごいな。ななんか首上がるまでのスピードが。こんなんあるやん。え桜島は見えなかったけど。見えた。いや、あれを見えたって言っていいのか。心の目で。ああ、上はね、想像で。そう。明日の朝行きましょう、また。こちらにございますのが西郷隆盛像でございます。俺、犬連れてるやつのイメージなんだけど。そうじゃないけど、これが一番でかいし、一番有名な西郷隆盛像。ケン君、感想は？
ちょっとがっかりですね。犬がない。最後高森像プラス犬を見たいんですけど、それがやっぱ上野公園にあるみたいなので、上野公園の方に行きたいと思います。はい。それではせーの。はい、やってきました。上野にやってきました。あれ？みんないないな。他のメンバー今いなくなっちゃったんですけど、とりあえずこれが西郷隆盛像です。上野にある。こんな感じですね。じゃあもう一回鹿児島戻ります。せーの。ということでまた戻ってまいりました鹿児島県。いいですね、西郷隆盛さんの像。はい。コタツとタイガーどこにいたの？これはちょっと時空の狭間にちょっと迷い込んで、精神と次の部屋の方に。迷い込んで。そうですね。美味しいですよね。というのが一番最近人気があるんですね。荒技。ああ、ご苦労様です。皆さん最終日。お疲れ様です。冷凍サラダ。ゆでタン塩。ね、お待たせしました。こちら黒カツのロースになってます。うわ、美味しそう。こちらがヒレになります。これを取らなあかん。これは取らなあかん。これは取らなあかん。じゃないかなと思うんですけどね。いただきます。塩がダメ。めっちゃうまいやろ。肉がしっかりしてる。油が本当に。いや、美味しい。カツってさ、普通さ、キャベツと一緒に食べるのちょっとしんどかったりするやん。キャベツはそうから、これだけで食えて全然優しい。キャベツ忘れてたよね。今思い出した。これは黒豚と豆腐。One way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. Mm-hmm. バイバイ、せいぜいするわ。 I'm at a young せいぜいするわ。お父さんとお母さんに最後に言う。生まれてきてくれてありがとう。 searching for glory. くれてありがとう。バイバイ。 I took out a notepad